こんにちは、ジャシップのチーフプロデューサーをしていますハマードラシマー奏者の近藤彩音です。今回また連続で2本撮ったんですけれども、勝手にテーマを決めてしまいました。今回は Love 愛のテーマにした曲を2曲選びました。これね、今日イヤリング Love っていうのをつけて、もうちょっとそんなね雰囲気で演奏してみたんですけど、まず1曲目は愛の讃歌です。1950年にエディット・ピアフというね超有名な、はい、作詞家が、作った曲で、まあ、作曲はとマグリット・モノーっていう人なんですけど、まあ、エディット・ピアフの愛の讃歌って言うと皆さん知ってると思うんですけど、まあ、日本でも越路吹雪さんとか、はい、多くの方がカバーしてる曲なんですが、私も愛の讃歌大好きで、もちろん日本語もそうですし、まあ、フランス語での、オリジナルもとっても好きですね。なんかシャンソンを代表する楽曲っていうのがすごくわかるような、まあ、なんか世界中の人に愛されてる曲なんじゃないかなと思います。もう愛の讃歌っていうね、名前の通り本当にこう愛を感じながら、愛を想像しながら演奏しなきゃなって思うんですけども、はい、今の私のその心の中の、はい、自分なる愛を表現できたのかなと思います。いや本当にやっぱいい曲で、なんかとても展開がたくさんあって、まあ、シャンソンってすごくねシンプルなものが多いんですけど、この曲は本当にクラシカルだな、なんとそういった面でも好きですね。ぜひ、はい、私のハンマードルシマソロで愛の讃歌聴いていただいた後は、その後はねぜひ原曲、いろんな方の演奏、まあ、もちろんそのシャンソンだとまたなんだろうね、フランス語でとってもおしゃれな感じになったり、日本語だとね言葉がシーンにこう入ってくるので、また捉え方が変わると思うんですけれども、ぜひいろんな愛の讃歌聞いてみてください。それではハンマードルシマで愛の讃歌お聞きください。